Z250FS とは、川崎重工業が製造していた中型オートバイで、ある。1980年に発売開始。Z200 の後継として、2気筒エンジン搭載の Z250FT と共に、250cc オンロードスポーツとしてラインナップされた。先代の Z200 同様に、主に初心者及び女性ライダーをターゲットとするエントリーモデルである。 搭載される 246cc エンジンには、Z1000Z1000M2 で使用されていた、ボア 70mm 用ピストンが流用されている。他にこの車種の特徴としては、7本スポークのキャストホイールに前後ドラムブレーキの組み合わせという、仕様が挙げられる。1982年12月にマイナーチェンジを実施。0.5mm のボア拡大により、 排気量が 249cc とされ、最大出力、トルクも若干アップしたほか、バランサーも装備された。1984年をもって販売終了。1985年に新開発の 249cc、水冷 DOHC4 バルブ短気筒エンジンを搭載した、事実上の後継車種となる CS250 に後を託した。派生車種としては、 1981年に発売されたアメリカンモデルの Z250 リミテッドがある。ありがとうございます。